どうもおはようございます。藤ナッツ健でございます。さあ、今日はですね、広告で見かけたランページというゲームをやっていこうと思います。なんかね、ホールドットアイオーみたいな感じだったんですけど、うわ、めちゃくちゃなんか壮大な感じなんですけど、恐竜が宇宙船に、の割にやることはホールドットアイオーですね。めっちゃちゃんとしたゲームかなってちょっと構えてしまいましたけど、まあ、人間食べて街破壊しながらってな感じですね。はいはいはい。まあまあ、もうやることはもう完全にホールドットアイオーですね。OK です OK です。まあ、で食べたらレベルが上がっていきやすよと。もうか、硬い。家が硬い家とかもあるんですね。はいはいはい。まあ、これレベル上がらないとサクサクは壊せへんぞというような感じです。つうか、なんだ、建物を壊したところでなんかゲージ増えてないですね。何をしたら増えるんだ。これ人間食べないとレベル上がらない感じですね。なるほどなるほど。把握しました。でクリア。レベル上げるミッションか。これなんかミッション、広告。はいはいはい、把握しました。とりあえず今回はレベル7まで上げろと。なんかこれミッションクリア型のゲームっぽいですね。ただなんか広告で見た感じ、なんか複数の恐竜でこう戦ってたようなイメージだったので、まあ進めばなんかいろいろアンロックされたり、いろんなモード出るのかなみたいな感じですね。とりあえずまあ、なんの難しさもないですね。で、ただただ食べりゃいいだけなんで。OKOK。まあ、どんなゲームかは分かったんで、ちょっとやり込んでいこうと思います。で、なんだよこれ。面白そうじゃねえかよ。まあ、前にもね、ちょっとこんなか、おい、や、これかよ。こんなゲームじゃなかったよ。やったよこれ。ごめんなさい。ちょっと飛行機乗っておりますんで。この広告まで見ようと思ってね。ちょうど今、広告見終えて、飛行機乗りましたよって感じなんでね。なるほど。新しいですね。ホールドとああいうのこの感じで育成の要素ありっていうのはなんかいいですね。足用性能とかちょっと早くしたいですね。で広告見ても上がるよと。なるほど。ちょっとこのソシャゲ感が入ってる感じですね。で新しい恐竜をアンロックしたりもできますよと。オッケーオッケー。これ多分普通に面白ゲームな雰囲気ですね。こっからまあどう難易度が上がっていくのかとか、ミッションがどんぐらい難しくなるのかとか次第ですね。いいね、期待できますね。もうちょい、これはなんだ、今倒せみたいな感じでしたよね。いた。なるほど、やっとだ。ちょっともうちょっとレベル上げたらクリアっていうのが続いてたんですけど、なるほど。今敵のレベル1で俺2なんで、なるほど、比較的簡単に、なんかこうガブガブするとかじゃなくてちょろっと当たるだけで倒せますね。さあ、レベル3なので、こやつもレベル3、こやつもレベル3、私、ミサイル食らった。ちくしょう。なんかねこれ、主人公俺をホーミングしてなんかミサイルが飛んでくるんですよ。多分設定上人間が俺を狙っているんだろうけども、あれ食らうと一発死なんですよね。ちょっとずつね、そのミスるという可能性が出てきました。でこうアイテム取っとくと、このバリア張られてて、攻撃できませんよと。でこのバリアがあると多分ミサイルも大丈夫、な感じですね。あのミサイルが厄介なんですよ。なのでこの人間を何人食べろとか、街を壊せとか、いろんなミッションが今まであったんですけど、そのミサイルから避けろみたいなね、そういうのもね、敵が増えた。いい感じですね。これ進んできたら、ちゃんと楽しくなってきましたね。はい、新しい恐竜とかもアンロックしたんですけれども、なんか新しいモードが、アンロックされました。ムルティプレイヤー、マルチプレイヤーですね。読めました。なんか、マルチプレイ、すげえ。今飛行機乗ってるんですけど、オンライン対戦が楽しめそうですね。10人でのバトルロイヤル。はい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 、もうこういうの大好きよ。スピードアップ取ってく、早え、はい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 。レベルが、レベル2になる、マルチプレイでも容赦なくミサイルは飛んでくるんですね。なぜかそのミサイルは俺にホーミングしてくる。俺にホーミングしてくるっていうね。これ不公平極まりねえ感じがありますけど。OKOKOK。ほんとにこれ見る限り、やっぱキャラクター結構いますね。うわー、もうめっちゃあいつレベル7なった。
急に進化を遂げましたね。あ、これはいいっちゃいいですね。ただまあ、あのオンラインじゃないのがもう分かりきっちゃってるんで、まあまあまあ、ちょっと一回ドン勝したいね感じですね。今回は、だいぶレベル的には、あー、でもあいつと一緒ぐらい。ライオン早いな。羨まい。しかしながらこれ、あー、ミサイル。もうちょっとでかくなったらミサイルマジきちいな。もうあとはミサイルさえ気をつけておけば、ウェーイ、全員倒しましたわ。9キル行きましたね。ただまあ、ドン勝したところで特になんもねえ。もうミッションが結構このゲーム作り込まれてる感じなんで、もうここまで来たらもうあとはもうミッションですね。で、どうやら、もうカンストしました。最初のデフォルト恐竜はカンストしましたね。まあ、とりあえずこいつで3やっていこう。さあ、ここから15倍速でお届けします。このゲームですね、本当にあの1ステージ1ステージがこう区切られているので、でちょっとずつこの、クリアまでのハードルが高くなっていくよみたいな感じなので、結構ね、飽きることなくずっとぶっ通しでやれましたね。で、全然飽きることなく、ミッションも割と種類があるんで、あのこのミサイル避けろシリーズとか敵倒せシリーズとか、なんだかんだね、これは工夫されてて、でキャラクターもあのどんどん肉を集めるとアンロックできますよみたいな感じだったので、結構そのホールドとアイオーとか、ああいうゲーム好きな人は結構おすすめできる、感じのゲームでした。やっぱおっせえな、おっせえキャラはやっぱきついっすね。まあこんだけ肉割りは多分あのマルチプレイで、いける、ライオンゲッツ、こい、あ、ほら初期状態でスピード4ですからね。最初の恐竜 3.8 だったから、カンストで 3.8 だったから、やっぱ早いに越したことはねえな。オッケー、あ、8人対戦。ただもうこのライオン早い。マジでさ、このゲームさ、攻撃力とかよりも絶対的、圧倒的に速さが大事なゲームやから、もう余裕ですわ。もうですよ。なんだったらもう10人対戦で、あの遅いやつで勝ててる時点でもう、もう終わりました。早7キル1あ8キルね、もう一撃8キルですわ。さあ、これでもうちょっとでゾウさんがアンロックされますよと。おっと、なんだこれ、ヒューマンリベンゲ。なるほど、これなんだ。いいね。あ、しかも敵もいる。敵もいる状態でヒューマンが本気出してきたぞと。やばいね。はい。いいね。あ、これはいいよ。ただこれだけか、ドリル出てくるだけかい。ドリル出てくるだけだったら、これは多分遅いキャラだったらきついだろうけど、これ早いから余裕ですね。はい、ゴジラも倒していく。うぅ、これはもうあと20秒逃げ切りゃいいな。危ないけれども、早いからね。もうライオンの状態でさ、あのスピードアップのアイテム、まあ一時的にね、あの右上のゲージが溜まりきるまでは速くなるんですけど、まああの とにかく、あっ、あー、ちょっと早いから、ちょっと裏目に出た。しかしこのモードは面白い。なんかね、ミッションレベル50ぐらいで終わるかなとか思ってたんですけど、どんどんインフレしますね。でもあのデフォルトでミサイル落ちてくるし、デフォルトで敵いるし、まあ、そんな状態で人間を1500人増えと。なかなかですよ。で、このめんどくせえのはですね、この隕石落ちてきたら、あの場所がもう移動できなくなるんですよ。で、今はね、まだレベル4で小さいんで、あの全然いいんですけど、これがですね、奥に進めば進むほど、ライオンのガタイがどんどんでかくなってですね、今ここ普通に今通れてはいるんですけど、もうちょい隕石来ると、あー、やばい、あー、もうそこの隙間とかはもうね、
レベル14号になったら多分あそこの隙間通れないですね。とかなんか、ああミサイル、もうミサイルめちゃくちゃ落ちてくるから、もう移動制限がえぐくなってくるんですよ。やばいやばいやばい、レベル16になってしまったことにより、多分もう右半分に行けない可能性がある。ああ一応まだ行けるか。まあよかったかな、まだセーフ。人間が湧くのこっち側、ああやばい行かれへん。ちょっとまだ行けるか、まだ行けるか。ああちょっと待って。いけない。ちょっともう、これ右行けなくなりましたね。で、ある程度、何発ぐらいなんかな ?20 発ぐらいミサイル撃ち込まれると、もうミサイルは落ちてこなくなるんですけど、ああ、やべやべ、ああ、いけた。こっちはまだいける。もう、こっからあと1000人人間食わんといかんのですけど、もう、右半分から湧くんで、この人間たちは。こっちあんまり湧かないんですよ。これは時間かかる。マジで時間かかりすぎる、これは。ちょっと、一回やり直すかな。右行けねえのよ。もうまあ、これもうクリアですね。もう実質クリア。なるべくスタートで端っこでミサイルを落とさせて、もう歩き放題にさせていただきました。あー、でもこれさ、ちょっと思ったけど、これ、ぐるぐる回ったら、ずっともう目の前のやつ勝手に食ってくれるから、ちょっと待って、これさ、ちょっと操作が今ちょっとむずいけど、ここの枠ポイントで、ここでぐるぐる、あ、ちょっと待って、ぐるぐる回るの強いかもしれん。オッケーオッケー。まあ、でもちょっと本当に一ステージクリアするのが、だいぶきつくなってきましたね。レベル42まで上げないとクリアできないっていうね。最初3でよかったのに。はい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 。あー、これね、もうミサイル避けるミッションなんですけど、最初の頃は、キュン、ダーン。からの結構な時間が空いてからのピューンドーンだったのが、最近ちょっともうつい人間が本気出してきてて、ずっとミサイル落ちてくるんですよ。ただもうそれはそれで、ただただホーミングしてくるだけなんで、これ簡単になってきましたね。人間をいっぱい食えが多分一番今きついミッションですね。ちょっとね、裏技を見つけてしまいました。このライオンハリケーンっていうね、勝手に僕が名付けたんですけど、同じ場所でぐるぐる回ってたら、まあ、人間食えば食うほどどんどん湧いてくるんですよ。なので、まあ、こんな感じですね。放置ゲームの、広告かよっていうぐらいの勢いで、マジでレベル上がるんで、まあ、あと今指ぐるぐるしてるだけなんですけど、ちょっと湧き悪いですね。こっちのが湧くかな。こっち湧いてきたら、もうこういうことです。もうこれ一生レベル上がるんで、マジでめちゃくちゃな、レベルの上がり方します。もう回るだけチンパンです。はい、クリアですね。2000人が割と余裕になってきましたね。あ、まあこのゲームのね、インフレ、あー、ちょっと待って、一緒だ。今2000人クリアして、次のステージも2000人。あー、どうやらこれミッションの数70個でしたね。こっからもうループっぽいです。もう整いましたね。整ったんで、あとはもう回って放置ゲームの、主人公のようにレベルがめちゃくちゃただただ上がり続けるだけのやつ。100までいくかな。100までいきたいところですね。はい、食っとるよ。ちょっと待って、足元にめっちゃ固まっとる。へい。100までいきたいね。どちらかというと100までいきたいね。94、95、あ、6、あとちょっと、99、100、OK。やっぱり一回はやりたいね。ちょっとマルチプレイであの裏技使って、もう爆裂なレベル差をつけてから勝ちて、ちょっとどこだ、脇ポイントを見つけてしまえば、あとはクルクルするだけなんですよ。よし。どこだ、脇ポイント、ちょっと、もう来るな、あの層。お前死ぬぞ。近づくだけで死んでしまうんだ。あー、来た、これは来たぞ。オッケー。あー、これは、よっしゃ、めっちゃレベル上がる。オッケー。あー、ちょっと待って、これ、ピューンがやばいか。この、あー、どうだ、あ、食らうんかい。ちょっとね、ミサイル、あ、でかくなりすぎるとミサイル避けらんなくなるという、クソゲーですね。ということで、今日はランページというゲームを紹介させていただきました。非常に面白いゲームとなっておりますので、皆さんぜひともダウンロードして遊んでみていただければと思います。最後までご視聴ありがとうございました。